夢とは何か、自分の夢を持っていますか？完璧を求めるのではなく、自分自身であることを楽しむ。マリリン・モンロー。皆さん、こんにちは、こんばんは。今回は、マリリン・モンローの言霊を紹介していきます。自己需要と自己愛が詰まったこの言葉には、彼女自身の人生が色濃く反映されています。モンローといえば、女優として大成功を収める一方で、セックスシンボルとしてのイメージも持たれていました。でも彼女は、常に自分を見つめ直し、自分らしくあることを大切にしていたんです。心に響く言霊コレクションでは、エネルギーを宿した言葉をご紹介し、皆様のパワーにつながる動画を作っています。ぜひ、チャンネル登録、グッドボタンをよろしくお願いします。それでは、まずマリリン・モンローのルーツを探るところから始め、言霊が生まれた背景を探っていきます。言霊よ、あなたの心に響け。こんにちは、カミルです。今日はマリリン・モンローさんについて教えてください。マリリン・モンローさんって華やかなイメージですけど、どんな人生を送られてきたんですか？いい質問だね、ハミルさん。マリリン・モンローは1926年、カリフォルニア州ロサンゼルスで生まれたんだ。彼女の本名はノーマ・ジーン・モーテンソン。幼少期は非常に孤独な時間を過ごしていたと言われているんだ。孤独？どんなことがあったんですか？モンローの父親は早い時期に家族を去り、母親は精神的な病を患っていたため、彼女は里親や施設を転々とする生活を送ったんだ。家族と安定した時間を持つことができず、その孤独感が彼女の人生に影響を与えたと言われているよ。あんなに明るくて輝いているイメージの裏に、そんな孤独があったなんて驚きです。その後、彼女はどのようにして成功をつかんでいったんですか？ノーマ・ジーンは10代の頃、工場で働いている時に写真家にスカウトされ、それがきっかけでモデルの仕事を始めたんだ。その後、ハリウッドへ進出し、芸名をマリリン・モンローに改名、やがて映画で大成功を収めるようになったよ。名前まで変えたなんて驚きです。じゃあ、一気にスターになったんですか？そうだね。彼女はその美貌と確かな演技力で一躍有名になり、特にセックスシンボルとしてのイメージが広がったんだ。でも、彼女自身はそのイメージに悩むことも多かったらしいよ。モンローはただの美しい女性と見られるのではなく、女優として評価されたいと願っていたんだ。華やかさの裏に、そんな深い葛藤や苦労があったとは思いませんでした。では、彼女の名言、完璧を求めるのではなく、自分自身であることを楽しむには、そうした背景が関係しているんでしょうか？その通りだよ、ハミルさん。モンローはずっと世間の目と自分の理想の間で葛藤していたんだ。でも、その中で彼女は自分らしさを大切にしようと努力したんだと思う。彼女の名言は、世間が作り上げたイメージではなく、自分自身をそのまま受け入れることの大切さを私たちに教えてくれる言葉なんだよ。なるほど、完璧を目指すんじゃなく、自分を楽しむことを選んだんですね。それって、とても前向きで元気をもらえる言葉ですね。そうだね。だからこそ、彼女の言葉が今でも多くの人に響いているんだと思うよ。マリリン・モンローさんの名言って、どんな状況で生まれたんですか？あの華やかなハリウッドでの生活が、彼女の名言に影響を与えたんでしょうか？その通りだよ、ハミルさん。モンローが活躍した1950年代のハリウッドでは、女性に完璧な美しさが強く求められる時代だったんだ。彼女もその象徴のように扱われていたよ。完璧な美しさ、それって、ものすごく大きなプレッシャーだったんでしょうね。彼女は映画業界から美しさを武器にすることを求められながらも、演技力や人間性を評価してもらいたいと願っていたんだ。でも、周囲の期待と自分自身が抱く理想の間で、彼女は心の中で大きな葛藤を抱えていたんだ。華やかさの裏では、そんな葛藤があったんですね。
それで彼女はどのようにして自分自身を見つけていったんでしょうか？モンローは自分の心を見つめるために心理療法を受けたり、哲学や文学に触れたりして自己探求を続けていたんだ。特に本当の自分でいることの大切さに気づき、その状態を楽しむことを心がけていたんだ。演技だけでなく内面の成長にも取り組んでいたんですね。そうだね。だからこそ彼女は完璧ではなく自分自身を楽しむという言葉を心の支えにしていたんだと思う。彼女は自分が抱えていた不安や孤独感を受け入れることで少しずつ自分らしさを取り戻していったんだ。その姿勢、本当に尊敬します。この名言はどんな場面でどのように生まれたんですか？この言葉が生まれたのはモンローが大きな挫折を乗り越えた頃だと言われているよ。彼女はプライベートで辛い別れや仕事上の困難を経験しながらも自分を取り戻そうと努力を重ねていた。その過程で完璧である必要はないという考えに至り、自分を楽しむことの大切さを伝えるようになったんだ。失敗や困難を乗り越える中でそんな大切なことに気づいたんですね。そうだね。その言葉は彼女自身だけでなく周囲にも自分らしく生きることの美しさを伝えたんだよ。華やかな表舞台に立つ一方で彼女の言葉には現実味のある重みが感じられるんだよ。私もこの燃え上がった気持ちを大切にして自分らしく未来を築いていきたいと思います。今日はいつになく情熱的だね。それではディスカッション用にいくつかテーマを考えてみたよ。気に入ったものを選んでみてね。完璧を求めすぎない。自分の好きなことを見つけて楽しむ。他人の目を気にしすぎない。日々少しずつ成長することを意識する。完璧を求めすぎないを考えてみたいです。私、何か新しいことを始めたり、周りから期待されたりするときにちゃんとやらなきゃ、失敗したらどうしようってすごくプレッシャーを感じてしまうんです。もちろん頑張ること自体は嫌いじゃないんですが、いつも完璧じゃないとダメだって思ってしまうとどこか疲れちゃうんですよね。友達でもそんな考えを持っている子は多いみたいです。そんな時にマリリン・モンローさんの完璧を求めるのではなく、自分自身であることを楽しむという言葉を知って、あ、これって大事なことだなって思ったんです。でも具体的にどうすれば完璧を求めすぎずにもっと気楽に自分を楽しめるのか、そんなことを一緒に考えてみたいです。素晴らしいテーマだね。ハミルさん、完璧を求めすぎると努力することが楽しむことよりも負担になりがちだよね。だからこそモンローの言葉には学ぶべきことがたくさんあるんだ。確かに楽しむって簡単そうで難しいですよね。どうしたら気楽になれるんだろう。モンローの言葉をヒントにするなら、まず3つのポイントを意識してみるといいかもしれないね。1、失敗や不完全さを受け入れる。まずは失敗しても大丈夫と自分に言い聞かせること。例えば学校の発表や試合で少しミスをしても、それだけで全てが台無しになるわけじゃないよね。そうですね。でもミスするとどうしても落ち込んじゃうかも。それは誰でも同じだよ。けどミスや不完全さもその時の自分として受け入れると、次はこうしようって成長のヒントに変わるんだ。あ、確かにミスから学べることもありますよね。完璧じゃなくてもそれが次につながるなら安心かも。2、十分な自分を認める。次に、今日はここまでで十分だと自分を認める習慣をつけてみるのはどうだろう。十分って思うのはどんな感じでやればいいんですか？例えば宿題をやるときに全部完璧に終わらせるじゃなくて、今日は30分集中できたから OK と区切りをつけるのがポイントだね。なるほど。やるべきことが多い時も自分でここまででいいって決められたらもっと気楽になれそうです。3、楽しみながら続ける方法を見つける。
最後に、楽しむことを優先するのも大切だよ。完璧を目指してばかりだと、やっていることが苦しくなっちゃうよね。確かに楽しむ余裕がなくなると、なんでやっているのかわからなくなりますよね。例えば、試験勉強もただ頑張るだけじゃなくて、自分の好きな色でノートをまとめたり、友達と一緒に教え合うと楽しくなるかも。小さな工夫でも楽しめるようになりそうですね。やってみたいです。モンローの言葉が教えてくれるのは、完璧を目指すのではなく、そのプロセスを楽しむことの大切さだよね。自分を追い詰めるのではなく、自分らしく楽しくを意識してみよう。完璧じゃなくてもいいって思えると、もっと前向きになれそうです。私もまずは十分を認めることから始めてみます。見てくださった皆さん、今回のテーマについてどう感じましたか？ぜひ、コメント欄であなたの考えを聞かせてください。今日はありがとうございました。ここまで動画をご覧いただき、本当にありがとうございました。今日のテーマは完璧を求めすぎないでしたが、皆さんはどう感じましたか？ここでもう一度あなたに問いかけます。夢とは何か、自分の夢を持っていますか？マリリン・モンローの完璧を求めるのではなく、自分自身であることを楽しむという言葉は、現代を生きる私たちにも大切なメッセージを届けてくれます。少しだけ肩の力を抜いて、失敗も含めて自分らしさを楽しむこと、それが毎日をもっと前向きに生きるためのヒントになるかもしれません。心に響く言霊コレクションでは、エネルギーを宿した言葉をご紹介し、皆様のパワーにつながる動画を作っています。あなたの心に少しでも響いていましたら、ぜひチャンネル登録、グッドボタンをよろしくお願いします。そしてコメント欄で今回の言霊について感じたことをシェアしていただけたらとても嬉しいです。それでは良い一日をお過ごしください。次回の動画の言霊もあなたの心に響け。